恐竜時代はライオンキング、物質投下、安価な効果、そして恐竜コマモトが融合したドキュメンタリー原作映画です。もちろん、原作があれである以上、結果がどうなるかは自明です。一つ指摘する点は、もうドキュメンタリーではないので交渉を守る必要はなくなりました。そしてこの問題があまりにも多くてそんな暇もありません。ほとんどの場面がどこかで似たムーンだらけに、パッチの声は私よりもハイトーンなので聞く人の耳を苦しめ、無駄に刺激的な素材をきちんと活かすこともできず、これより失敗した恐竜映画はドミニオンか65しかないでしょう。どうして二人とも20年度なのか。正直特に話すことが多くありません。大恐竜時代はドキュメンタリー一つと映画二つで構成されたパッチシリーズの2作目です。そしてこのシリーズの特徴としては、次回が前編より前3になります。つまり3作目は2作目より、2作目は1作目より評価が良くなく、1番目の作品は0番目より良くないです。映画のあらすじは大体こうです。カン半島に住んでいなかったカン半島恐竜パッチは全部で4匹のムファサたちと暮らしていました。特徴といえば音波兵器を搭載して視聴者を攻撃するということです。そして屈指の名悪役スクも共演します。主人公の家族に恨みを耐えて、草食動物の群れを刺激して親族を絶壁に落として殺します。嘘だ。家族を失った主人公は野生で一人暮らしをし、同い年の異性に出会いそのように子供まで産んで豊かに暮らしていたが、突然起きた災難に集団移動する群れに割り込んで避難して同僚が犠牲になり、ついに安全な楽園を探すが過去の痛みに直面して熾烈な死闘の末突然飛び出したモササウルスの攻撃で締めくくった。大きくは映画のプロットから小さくは恐竜のモデリングまで、映画に自分で作ったものが一つもないし、パクリを隠す気さえなさそうです。いいものを持っていってもうまく描いたらいいのに、この映画は自分が盗作した全ての作品の劣化版という空前絶後の記録を打ち立てました。そんな中キャラクターは主人公はアジア、ヴィランは北米産恐竜と決め合えて対立構図を形成します。しかも韓国の恐竜でもないですよね。タイトルと違って。演出も特にいい話を聞くことはできません。それさえも他の映画で数えきれないほど見てきた構図です。代表的なのがこのジャンプケアシーン。ホラーじゃなくてアクションを見ると、まず映画のキャラクターはどんなに激しく戦っても血を流しません。それとも戦う前にこぼして次は大丈夫だったら、流血描写でなくても全般的に数トンの恐竜にしてはペースが軽いです。速いアクションが悪いわけではないけど、ここでは豪快というよりは軽薄な感じが強いですよね。もう一つの問題は水位調節と年齢層です。大恐竜時代は分類上全体観覧クラスですが、これは全年齢が見られるということではなく全年齢等級を合わせていると感じるほど水位が上下します。恐竜の見た目は角張ったものが好きな青少年、それでも吹き替えの話し方は間違いなく幼稚園並みで。そんな中プロットは始まるやいなや家族全滅にバトルシーンはバス出身が疑われる演出版不快な谷の典型。このように最初何の作品を作りたかったのか検討がつきませんが、厳然たる子供向けの映画ではあるという点を考えなければなりません。限りなく誇張されたアクションからも不自然なほど取り除かれた残酷さが彼を裏付けています。ストーリーの場合もライオンキングの洗礼があるだけに考慮に入らないわけではないです。ロムン、アンコスチャジャアンコスチャジャアンコスチャジャアンコスチャこんなにいろいろな意味で理解しがたい作品ですが、驚くべきことに興行をしました。むしろ全国観客数105万1710人で、国内 3D アニメーション映画の中で最高興行を記録しました。もちろんこれがどうやって可能だったのかは世界8大ミステリーですが、この映画を面白く見た方も多いのが事実です。もちろんその中の一人に私はいません。デビュー転生で大会版のタイトルはダイモキングです。自分たちも自覚はあるみたいですね。この映画であの後でナショナルジオグラフィックになる予定のロードシミュレーターと違う点は、メインヴィランが主人公の親戚ではないということだけです。もちろん間もなくなろうとしてきます。本当に怖いのか何かわかりますか？高速作がもっとひどいということを。